痛い。何ですかこれ。なぜ私の神聖な場所が痛むのですか。ブラックワールド。私の名前は小杉。清く正しい男子大学生だ。何が清く正しいかって、それはもちろん私の好みですよ。彼女いない歴イコール年齢の童貞なのですから。あ、いえ、決してモテないというわけではなく、聖なる行為はそれだけ特別なことなので、特別な人としたいというだけのことです。お邪魔しますって、相変わらず汚い部屋ですね。もう少し綺麗にしたらどうですか。この部屋のどこが汚いって言うんで。そしてこちらは同じ童貞仲間、いえ同じ大学に通う友人の山口くん。共通の趣味で意気投合し、それ以来たまに山口くんの家に遊びに来ている。彼も童貞ですが、実はピンク店に通いまくっている素人童貞です。ねえ、昨日のなつきちゃんの匂いがまだ残ってるみたいで。昨日もピンク店に行ったんですか。ほんと好きですよね。小杉も来ればいいのに。いいえ、行きません。私の今の恋人はこのブラックワールド学園のレーナちゃんだけですから。何を言ってる。そのゲームで最高に可愛いのはイブちゃんとラブちゃんだろう。いいえ、レーナちゃんです。イブちゃんとラブちゃんで。こうなったらレイナちゃんの好感度をマックスまで上げて、最高に可愛いエンディングを見せてあげようじゃないですか。望むところでこの勝負がつくまで帰れると思うなよ。そう、私たちの共通の趣味は恋愛シミュレーションゲームなのだ。お互いの好きなキャラの話になると熱くなり、徹夜でゲームをすることも。ね、もうこんな時間か。小杉、今日は泊まっていくだろう。そうですね、今切り上げることもできませんし、でもこのお部屋で寝るのはちょっと。っていうか、私はどこで寝ればいいのですか。その辺の床で寝てくれ。布団なら貸してやるから。まあ仕方がありませんね。じゃあ風呂先に入るけどいいか。はい、今いいところなので後でいただきます。わかった。じゃあ俺先に入ってくるわ。な、ではその前にお手洗いを借りますね。ドア出て左だからね。わかっていますよ。てきたな。なんですかこの匂いと汚れは。不衛生にも程があるでしょう。トイレで用を足すんですか。どこかに掃除用具や除菌シートはありませんよね。はあ、いささか不満ですが、今は仕方がありませんね。さっさと済ませてしまいましょう。さっぱりしました。あれ、タオルが見当たりませんね。山口さん、タオルがないのですが。すまん、今洗濯中でタオルそれしかないわ。え、濡れてるじゃないですか。ねえ、今俺が体拭いたからね。汚いじゃないですか。他にはないんですか。ねえよ、それに綺麗にした体を拭いただけなんだから汚いわけないだろう。まったく、これだからだらしのない人は。まあ急に泊まると言ったのは私ですが、部屋のトイレももう少し綺麗にした方がいいですよ。ようこすぎ、今日もうちで一緒にゲームしないか。今晩あたりに好感度マックスイベントが落ちそうなんだよ。山口氏の家でですか。ゲームをしに行くのはいいのですが、正直あのお部屋はちょっと。しかし好感度マックスイベントはぜひ見たい。わかりました、行きましょう。まあお部屋でも泊まらなければ問題ないでしょう。イベントだけ見せてもらったら帰ると。いたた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 た
痛い。なんですかこれ。なぜ私の神聖な場所が痛むのですか。物の先から少し黄色がかった粘り気のある白い液体が、これは何でしょう。なんだか海のような感じですね。なんだか嫌な予感がします。山口氏の家に行くのは今度にして、急いで病院へ向かいましょう。私の身の一大事ですから。病院で血液検査や尿検査などを行った結果、大変なことが分かった。小杉さん、これはおそらく淋病に感染してますね。淋病？淋病って、あの性病のですよね。何かの間違いではないのですか？残念だけど、間違いじゃないですね。そんな、でも一体なぜ？最近パートナーとの性交渉やピンク店での性交渉などを行った覚えはありますか？いえ、断じてありません。私の好みは生まれてこの方一辺の汚れもありません。そうですか。では銭湯や温泉などには行きましたか？いいえ、行っていません。そうですか。先生、やはり何かの間違いなのでは。童貞の私が性病なんて絶対にありえないと思うのですが。いえ、実は性行為をしたことがない方でも稀に性病になるケースがあります。可能性は低いですが、淋病の疾患を持つ人が使用した後のトイレを使用してしまったり、衣類あるいはタオルを共有してしまった際にも感染することがあります。そういった心当たりはありませんか？トイレ、衣類やタオルの共有。もしかして山口氏の家に行った時。心当たりがあるんですね。おそらくその方が淋病を患っていて、小杉さんにも感染してしまったのでしょう。何の汚いトイレにも、山口氏が使用したタオルにも菌がついていたなんて。本来淋病は弱い菌で、患者の粘膜から離れると数時間で感染性を失い、温度変化や消毒剤で死滅します。親しい友人関係であったとしても、タオルの共有は控えた方がいいですよ。はい、そうします。それから注射を打ってもらい、薬をもらって病院を後にした。小杉、今日はうち来るけ？絶対に行きません。少なくともあのベッドトイレをきれいにするまではね。まったく、あなたのせいで大変な目にあったんですから。ピンク店に行くのもほどほどにしてくださいよ。なんだよ、まだ怒ってるのけ？まだじゃありませんよ。本当に痛かったんですから。俺も病院に行って治療してもらったし、もう大丈夫だって。なんなら会計祝いに一緒にピンク店でも行くけ？絶対に行きません。もしそんなことしてまた何か病気をもらってしまったらどうするんですか？ねえ、でもいつかは女の子とするだろう。いいえ、私の好みはずっと清らかなままでいいんです。あんな痛い思いをするなら一生童貞でも構いません。なんて言ったって、私の彼女はゲームの中にいますから。やれやれ、こいつの童貞卒業はまだまだ先になりそうだね。ここまで見たお主らは見込みがある。チャンネル登録をしていくがよい。